イオンが鳴るマンション。午前4時の扉の音。コン、コン、コン。毎朝、決まって午前4時になるノック音。誰もいないはずの玄関から小さく不規則な音がする。最初は気のせいかと思った。だが違った。隣人に聞いても、そんな音聞こえないよと言われる。管理人に確認しても、午前4時、その時間、誰も来るわけない。だが、録音してみると、確かにノック音が入っている。しかも、だんだん近く大きくなってきているのだ。ある日、思い切ってドアを開けてみた。そこには誰もいなかった。だが、足元には濡れた小さな手形。その夜からノック音は、内側から聞こえるようになった。ではまた、次回の動画で見逃したくない方はチャンネル登録、いいねをお願いします。